国際コミュニケーション学科を2008年に卒業しました、日賀バーバラです、卒業してからはもうずっとその在学中にスカウトをきっかけでモデルの仕事をスタートして、ずっと話す仕事をしたかったので、そこからリポーター業にシフトチェンジして、今は、TBS の世界不思議発見のミステリーハンターや、そういうテレビリポーターをはじめモデルなどの仕事もして活動しています。もうそもそもやっぱり神田外語大学に入ったこと自体が結構こう自分の人生の中ではだいぶ影響を与えていて、それまで高校まではやっぱりちょっとこう結構田舎のところに住んでいたし、今ほど多国籍な時代でもなかったので、こう自分が初めてこういろんなバックグラウンドの人たちに出会った時に、あ、もう このままお家ではすごいラテンの文化で育ったっていうのもあったので、あ、もうありのままでいいんだってっていうところを発見した場所だったんですね。だからこうアイデンティティが形成された期間でもあるし、でより自分のこの意見をちゃんと言わなきゃいけない、それを大切にしなきゃいけないっていうのを学んだ場所なので、この大学に入ったことは結構すごくこう影響がありますね。卒論の時に取ったテーマで、私南米の日系移民について書いたんですけど、やっぱり自分のルーツを調べたかったっていうのがあって、そのテーマについていろいろと、やっぱ細かく調べて、でその後に、それこそ番組でそのテーマについて取材することがあったんですね。国でいうとニューカレドニアだったんですけど、ニューカレドニアでもその日系人が多く住んでいるっていう事実は知らなかったので、新しい学びもあり、でもやっぱりこう日系三世の人とかに取材を通していく中ですごく共感をした部分もいっぱいあって、でもやっぱり自分が勉強してなかったらここまで共感できなかったしっていうのもあって、それを、そのきっかけを作ってくれたっていうのはやっぱり卒論だったので、そういう意味ではその後に影響している学びではありますね。私はやっぱりもう卒業して10年以上経っているんですけど、やっぱり今でもこの大学に入ってよかったなと心から思うので、この大学に入ると本当にいろんな言語を学びたい人にはもう最高の環境が整っていて、でキャンパスライフも楽しく過ごせるっていうのがありますので、ちょっとこのコロナでね落ち込みがちっていうところはあるけど、やっぱり下がった後はもう上がるしかないっていうところがあるので、これからの時代この経済を活性化させるためにはやっぱりそれこそグローバルなマインドを持つ人たちが求められてると思うので、この大学に入っていろんな刺激をね受けて、それこそ同じ目標を持っている人たちと共に助け合いながら、どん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 その後活躍してほしいなと思うので、皆さんぜひこの大学に入っていろんなことを学んでいただきたいなと思います。 Let's study language in Kanda University and espero verlos a ustedes en esta universidad.